次は真っ二つにしてやる。俺を切り殺すんじゃねえのかよ。死ねよ。おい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 。なあ、禁止にしようぜそれ。終わりだ。もう戦えないだろうな。デンジ、じいちゃん殺したこと死ぬ前に謝罪しろ。まだ戦えるぜ。頭んチェーンソーが残ってるからね。バカが！丁寧に頭狙ってくれてよ。あんがとな、バーカ。ジジイに教わらなかったか？獣が狩人の言葉。